希望、勝利の年、明けましておめでとうございます。創価学会員のエドモン・ダンテスです。本年も音楽の歌詞をもとに創価学会の御所講義をさせていただきますので、よろしくお願いします。第8回目はスーパーフライの輝く月のようにをもとに放音症を少し講義します。どれくらい感謝したって足りないから。私はこの歌詞を聞いて最初に池田先生への感謝を思いました。先生、奥様、いつも励ましをありがとうございます。そして本日2021年1月2日は池田先生の93回目のお誕生日です。先生、おめでとうございます。先生、奥様のご恩に報いていく人生を歩み抜いてまいります。今回は恩に報いていくということで、放音症の冒頭を皆さんと共に学んでいきたいと思います。では放音症御所293ページの初めの行を読みます。それ老子は使を後にせず、白気は毛包が恩を報ず、畜生すら格のごとし、祝うや人倫をや。現代語で読むと、そもそも老いた狐は生まれた小塚を忘れずに足を向けないと言われ、また毛包に助けられた白い亀は後に戦いに敗れた毛包を背に乗せて助けて、その恩に報いたという。動物ですらこのように恩を知っている。ましてや人間が恩知らずであってはならないのは当然である。となります。池田先生は、新人間革命第17巻、本陣の章21ページで、ゲーテの次の言葉を紹介されました。防音は常に一種の弱さである。私は有能な人たちが恩知らずであった例を知らない。と。恩を知り、恩に報いる人生を共々に歩みましょう。あなたを全身で見つめ返す。私は今日一日を悔いなく戦い切りました。と、池田先生にご報告できる自分でありたいと思っています。池田先生も虎先生に対してそのようにされてこられました。今なお池田先生は虎先生と心で対話をされています。雲の空隠れるようにさまよう私。先生はいつも皆さんに励ましを送ってくださっています。ありがたいことです。では本文の続きを読みます。されば古の賢者余剰と言いし者は、剣を伸びて知白が恩に当て、公園と申せし進化は腹を裂いて永の意向が肝を入れたり。現代語で読むと、大昔の中国の賢者余剰という者は、主君である知白の恩に報いようとして剣を飲んで死んだ。また A の公園は主君の意向が戦死したとき、主君の恥をさらすまいとして自分の腹を裂いて意向の肝を入れて死んだとなります。現代ではドン引きするような話ですが、昔の人は恩に報いるためにここまでされたんですね。このどこまでも恩に報いていこうとする心を見習っていきたいと思います。先生の励ましにどれほど涙したことがあったでしょう。私の全てを受け止めてくれたんだ。では本文の続きを読みます。いかに祝うや仏教を習わん者、父母師匠国恩を忘るべしや、
この第四を法然には必ず仏法を習い極め、知者と習うで叶うべきか。現代語で読むと、まして仏法を習う者が父母、師匠、国の恩を忘れてよいわけがあろうか。この第四に報いるためには必ず仏法の奥義を学び修行して知者とならなければならないとなります。誰かのためになりたい、誰かのために生きたい。先生は法のため、人のため、社会のために、そして高専ルフのために行動してこられました。私たちも先生に続きましょう。池田先生は戸田先生の弟子として今なお法恩の道を歩まれています。愛を知って輝き出すんだ、嬉しいよ。私たちは池田先生の弟子として法恩の道を生涯歩んでいきましょう。すべてにおいて勝利の結果をもってお答えしてまいります。先生、奥様のご健康、ご長寿を祈り抜いてまいります。では皆さん、希望勝利の年を法恩感謝の一年にしてまいりましょう。ご視聴ありがとうございました。いいねとチャンネル登録をしていただけると大変嬉しいです。よろしくお願いします。以上、ダンテスでした。